次は誰が出てくるか気になるよね。なるなる、すごくなる。あ、お題さんも。あ、真柴兄弟役の中村一さん、戸松遥さんに相手のいない別々の場所でしりとり、エアしりとりをやってもらいました。え、どういうこと。まずは2人の意気込みからエアしりとりの模様を7分ほど流しますので、しばしご覧ください。7分長い。何考えてんの。ゆっくり見ましょうか。見ますか。会場の皆さん、そして舞台上にいる後ろ、やつらじゃねえよ、後ろかなちゃん、あの後ろのポスターはない。そうだよ。今回ね、尻を取るということで、僕は戸松さんの尻を、取っていきたいかなと思います。何言ってんだろう。まあ、なんといってもね、僕と戸松さんはもう戸松さんがね、10代の頃から知ってますから、大体考えてることなんか分かりますよ。まあ、なんと言いますかね、今の戸松遥があるのってやっぱ僕のおかげじゃないですか。だからやっぱりここはすごい息が合うのがないですよ。僕が彼女の思考を全て読んで合わせていく、僕から寄ってる感じですよね。誰と寄ってるの。こっちね。ということで、星空ディスティネーション、4月25日発売ですからね、こちらもよろしくお願いしますね。ということで、これね、これサインが入ってるでしょ。これさっき書いてもらったの。そこいるからね、本人がね。だからさ、本人いるのをね、もう僕クラスになるとね、お願いしたら書いてもらえるわけですよ、これを。だからまあ、なんか尻を取るか、尻をね、今日はガツンと取っていきたいと思うんで、お楽しみください。そうですね、意気込みはまあ自信ありますよね。なんで作ってんだよ。だって、まあ、中村さんですし、あと、まあ、一応双子の役をやらせていただいているっていうのもあるので、まあどう頑張っても意思疎通はできるだろうと、まあ、100% の自信はありますよね。はい。で、まあ中村さんなんで、いろいろ私が思っていることも分かっていただけると思いますし、はい、あとですね、まあ私も一応中村さんに分かりやすいようにいろいろと投げていきたいなというふうに思ってるので、まあとても簡単な、はい、お題を私も出す必勝法がありますので、まあ間違いなく大丈夫だと思います。はい、頑張ります。不安しかないけど、どっから来る自信だったの。さあ早速始まっていきたいなと思います。まず最初はね、まあ、作品があるわけですから、ただのしりとりじゃないぞというところで、ワグナリアン、これね、本編でもたびたび出てくるワードですけど、ワグナリアンのアから始めたいと思いますね。まあ最初なんでね、ここは分かりやすいところで、まあちょっと戸松のね、様子を探りたいなと思います。あでしょ。そうですね、2011年僕がやっぱここだなと、ここに一番響いたあの言葉でいきます。アイドルマスター。好きなの。なんでいきなりそういうことを言うんですかね。芝居が入ってるね。でも悪徳商法ですか。へー、いきなりそんなちょっとね来るとはちょっと思わなかったので、ちょっと私もびっくりしてますけど、まあでも中村さん香川出身なので、しかもラジオでおっしゃってたので、あの言葉にしようかな。うどんを噛まずに飲む中村雄一。文章だぞ。あー、やっぱりそうきたね。目ね。目か。目、悪徳商法、目覚ましテレビ。こいつ
すらどんな気持ちで分かってたの？意図が全然分かんないんだけど、なんか結構古い言葉を出してきましたね。これ何年前に流行ったんだろう、10年ぐらい前に、10年以上前に流行った言葉ですよね。歴史ある番組ではありますね。困ったな。でもなんか、じゃあ中村さんが普段やってそうなことにしてみよう。バリカンを失敗した中村優一。B から何変わったけど、毛利元就ね。何これ、もう D か、 D ね、 D なかなかないよね。 D D、 まあ運がついちゃうな。力石徹。それは私のことですか？つながった、つながった。チキン野郎でガラスハートな小松遥ですけれども、そうか、チキン野郎か、チキンか、いい字だったんだ。じゃあその中村さんには、そうだな、嘘をついて挙動不審になる中村雄一。あー、そうきたか。いや、そこはちょっと読んでなかったな。え、鋼の錬金術師、死か、死ってなかなかないな。死、うん、島本住大先輩引っ張り出したな。なんかここに来て意外と普通の言葉を出してきましたね。ずっと詰まってくるのかと思いきや、案外普通の単語ですね。あまりにもちょっとひねりがなさすぎて、ちょっとなんか私的にもへーっていう感じですね。うわ、トマちゃん損してる、今損してる。知らないところで焼け越してるよ。ちょっとひねった感じにしようかな。ブーブー文句を言う中村雄一。ちゃんはしりとりを間違ってるよね。はい、やっぱりそうだ。最後ここで調子が合うと思ってました。神谷博士、これでもうね、最後いくから。どうぞ神谷博士。おい、これ受けちょっとやけどするぞまた。うわー、何これ。この直後、戸松さんはがついて負けてしまいますが、その言葉をざっくりでいいのでお答えください。え、だって今の流れだとちかないタイムね、ちですよね。なんとかする中村雄一で終わりで。あ、違いますよ。ちからなんとかを言ってとまっちゃんに返す手だから、頭は変わるんですよ、頭の言葉は。でも、あ、ちか、ちが、ちなんだ。そう、ちなんだもん。あ、そっか。ダメですよ、そんなん言ったら。え、なになに、お前、なんだ、どうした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 、ひろいさん。そっち方向俺らすごく得意だけど、いいのか。ダメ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 です、これ。すげえ、いろんな都市に流れてるけどいいのか。そうですよ、海外にも流れてるからダメです。びっくりしちゃった、ごめんなさい。いや、お前発信だからさ。びっくりした、自分で言ってびっくりしちゃった。なんだろうね。中村くんが何してんになるんだ。あ、いや、でも中…小松氏が運がついちゃうんだよね。そうだよね、もう勝手に考えてにしちゃうってことですよね。そうだよ。でも中村雄一で攻めていたのに運がついてしまうってことは、どういうこと？多分名前つながりなのは間違いないけれど、先輩を名前で言うから3をつけてしまって運がついた。鋭い、鋭い。最後に気づいて何々する中村雄一さんとか、そんなことに。それ鋭いね。ありそう、ありそう。それだ、それあるかもしれないな。それ、それしよう、それ、それがいいと思う。何する中村雄一にしようか。何する。そうだ、え、あー、そっか。うどんを鼻…え、なんですか。それでは皆さん、声を揃えてせーのでお答えください。せーの、うどんを鼻から食べる中村雄一さん。では正解 VTR を見ていきましょう。やだ、私今気づいたんですけど、中村さんのことずっと呼び捨てにしてましたね。すいません。っていうか中村さんってお肉好きなんですよね。
でもお肉ばっかり食べてると体に悪いので野菜をおすすめします。というわけで緑黄色野菜になった中村雄一さん。というわけで正解は緑黄色野菜になった中村雄一さんでした。おー、いやー、いや純すごいね、これプロファイルあってましたね、ね、合ってます。応募正解でしょこれ、もう緑黄色野菜とかもうこれ絶対わかんないもん、わかんないです、になったってどういうこと、なんでなっちゃったんだろう、これ果たして正解なのかどうかすらわからないけど、もうなんとかわかんないですけど、まあいっか、まあ、正解でしょこれ。あ、ちなみに花澤さんは撮影の合間だったので中村さんはポスターを借りるのに30分待ったそうですあいつすげえな、中村さんクラスになると、あ、なるほど、ね、中村さんクラスになると30分待つんですね、ね、30分待たされちゃうんですね、いいね